どうも、ケンです。僕は今、韓国のインチョン国際空港にいます。これからとあるものを食べに行きます。詳しいことは後で説明するので、早速、ミョンドンに向かいます。いや、こないだ地獄のトランジットで来た時とは全く違う雰囲気だね。人がいっぱいいるわ。さあ、列車到着しました。これでミョンドンまで1本で行けるみたいです。立派なビルだな、あれ。ソウル駅に着きました。ここからミョンドンの宿まで歩いて行きます。20分ぐらいです。街を歩いててすごい思うのが、やっぱりルーツが近いっていうのもあって、歩いてる人の雰囲気、顔つきがね、日本人にすごい近いから異国感があんまりないね。周りで交わされる会話の言語とか目に入るハングル文字とかを気にしなければ、本当に日本歩いてる時とそんなに変わらないぐらい安心感がある。街もそんなゴミがいっぱいあるとかいうわけではなく、普通に綺麗。本日の宿がこちら、ドリームゲストハウス。ドミトリーですね。ちゃんと予約して行ったんですけど、宿泊料を現地で払う方式だったんですよ。そしたらクレジットカード使えないって言われて、現金オンリーだって言われちゃって、韓国はキャッシュレス文化って聞いたから油断してましたね。ちょっと両替所に行きます。よし、戻ってきたぞ。カプセルホテルみたいな感じなんだけどさ、ここ隣の部屋なのよ。隣の部屋とのさ、仕切りが完璧じゃないんだけど、こうやって手伸ばしたら取られるやん、これ。ちなみに共用バスルームはこんな感じ。トイレがあって結構狭い感じで、シャワーもある。僕はあんま気にしないんで大丈夫です。さあ、韓国1食目のご飯を食べに行くんですけど、今から食べに行くのがポシンタン、通称犬鍋を食べに行きます。いや、賛否両論は絶対あると思う。俺もそのつもりで動画を撮ってます。でもね、僕が伝えたいのは、その土地にはその土地なりの文化と歴史があったわけで、それを外からの価値観とか外からの考え方で頭ごなしに否定してしまうっていうのは、僕のチャンネル文化相対主義を掲げてますんで、僕自身別に犬鍋というか犬食を否定する気も肯定する気もないんですけど、グローバル化が進んでってどんどんローカルな文化が漂白されていく中で、その文化が確実にそこにあったんだよっていう記録を残しておくっていうことがすごく大事なんじゃないかっていう、個人的に思って、ちょっと今回動画を撮ろうっていうふうに決めました。正直めちゃくちゃ迷ったけど、なんか自分の実体験と歴史的文化的文脈でちゃんと包括的にまとめられたコンテンツがないように僕は思えたんで、僕がまとめようというふうに思いました。犬を食べるなんて残酷だっていう意見もあれば、犬はダメでなんで牛とか豚とか鳥はいいのっていう意見もあって、正直その辺ってもう社会的な線引きが違うんだと思うんですよ。だからこそ臭いものに蓋をするじゃなくて、まず知ることから始めて、そこから皆さん自身で考えるきっかけになればいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。だから別にこの動画は犬を食べることを推奨するつもりなんて全くなくて、ただこういう文化とか歴史があったんだよっていう食文化の変遷の一つとして、記録したいと思ってます。もう2日前3日前ぐらいからずっと葛藤してて、俺は3日後とかに犬を食べるのかとか、街中で犬を見かけるとすごい複雑な感情になりましたね。
でもあと1年ちょいぐらいでこの文化も消えてしまうわけで、本当日本からちょっと海を越えただけでこんな違う世界があったんだよっていうことをやっぱり残したいっていう気持ちが強かったんで、撮ることにしました。それじゃあ犬鍋ポシンタンを食べられるお店に向かいたいと思います。このソウルのちょっと外れたところにあるみたいです。まあそこまで外れてもないんだけど。繁華街を一つ曲がった角にその店はあるみたいです。すっごい叫んでる。怖っ。本当にあんのか、ここに。通り過ぎてました。ここのお店ですね。ここでポシンタンが食べられるそうです。入ってみます。半面。カズテよ。こちらがまだ何も喋っていない状態でポシンタンかっていう風に聞かれました。そのぐらい多分この店にはポシンタンを目当てに来る人が多いみたいです。ここで一応ポシンタンの歴史について触れようと思うんですけど、もともと朝鮮半島では三国時代から犬を食べるっていう記録が残っているそうで、そこから時代は進んで1849年に東国歳時記っていう料理本が記されているんですけど、その中にも三福っていう旧暦で最も暑いとされていた3日間に犬を煮込んで食べるっていう滋養食としての記録が残っているそうです。保身という体に力を蓄える考え方は国書の中での労働において、熱い汁で汗を流して体を整えるっていう、熱を持って熱を制すっていう簡易学に基づいています。朝鮮戦争の後とかには食糧難でタンパク質不足になった時期に貴重なタンパク質源としてよく食べられていたそうです。その後ソウルオリンピックワールドカップに際してソウル市と保健当局が犬肉、犬酒を嫌悪食品に分類して販売を規制しました。販売を禁止したわけではないんですけど、規制自粛を促すっていう意味合いでした。そして2024年、ついに食肉目的の犬の飼育、屠畜、流通、販売を禁じる特別法が可決されて、3年の移行期間を経て2027年、産業としての供給が完全に終了します。つまりまとめると、グローバル化によって世界の目がさらされるようになった結果、国が文化の線引きをもう一回引き直したみたいなイメージです。この犬食に限らず日本でもクジラ漁とかイルカ漁とか、アフリカでいうと昆虫食とかありますけど、それはやっぱり文化の境界線が引き直されるっていう大きな例だと思います。先に副菜が運び込まれてきました。いただきます。キムチから。割と日本で売られているキムチよりはちょっと辛みが強いかな。ピリ辛なキムチ。そんな言うほどうまいわけじゃないけど、それなりに美味しいキムチ。これすげえ辛いわ。辛っ。さあ、ということでポシンタンが到着しました。ものすごい煮えたぎってるな。
じゃあ、ポシンタンいただきます。臭みはね、そんなにないかな。普通の肉っていう感じ。正直、味だけで言うと、言われなければ犬ってわからないと思う。本当に鶏肉にかなり近い。ただどうしても正直、犬を食べてるっていう先入観が拭えなくて、先入観っていうかそれはそうなんだけど、冷静に味を感じられないというか、味わえないですね。外国の文化として尊重したい自分もいるし、まだ抵抗がある自分もいるっていうのが正直なところです。ただ味だけで言うと本当に鶏肉に近いんじゃないかな。結局食べていいものと食べてはいけないものの線引きってその時代とその社会が規定するものだと思うんですよ。でその線引きみたいなのがこの犬肉を口に入れた瞬間にこう揺らぐ感覚があるというか、味覚より先にこう意識で支配される感じ。これは豚とか鶏とかを食べた時には絶対起こらない感覚ですね。ちょっとだけ獣感をふわっと感じますけど、そんなにそれも強くないね。もっと臭くて癖のある味なのかと思ってたから予想外だね。こんなに癖のない味なんだね。パクパク食べて美味しいなって思う瞬間があるんですけど、その瞬間にこう犬のイメージが頭に浮かんで引き戻されるっていう、そういう感じ。普段正直さ、豚とか鶏とかを食べててさ、その豚の画像が頭の中に思い浮かんでくることとかないけど、それはそれでどうなのってちょっと今食べてて思った。もっと普段から命に感謝して食べるべきなんじゃないかっていう。なんで俺は犬の時だけこういう風に思うけど、もっと普段からそういう風に考えて食べてもいいんじゃないかなっていうか、食べた方がいいんじゃないかなっていう風にちょっと思いますね。エゴマの葉かな。正直これがね結構癖強いわ。犬以上に癖強いかも、このエゴマの葉の方が。結構なんだろうな、植物感の強い野菜っていう感じ。具材は全部食べきりました。ちょっとこれ全部飲むと確実にお腹壊すんで、ちょっとここでごちそうさましておきます。というわけで犬鍋食べてきました。食べて思ったのはやっぱりさっきも言いましたけど、食べていいものと食べてはいけないものっていう境界線が自分の中で無意識にあったわけですけど、それがこう揺さぶられるような感覚を初めて抱きましたね。あと何よりも感じたのは、もう少し普段から食べ物に感謝をして食べようっていうふうに思いましたね。犬だろうが豚だろうが鳥だろうが、結局命をいただいているっていうことには変わりはないので、それをしっかりと意識しながら
いただきますっていう言葉の重みというかね、いただきますって言ったらもういいもんみたいになってるけど、いただいてるんだなっていう感覚でいただきますをちゃんと言う大事さみたいなものをすごく感じましたね。ここからはものすごい個人的な考えになりますけど、昔は食糧難の時代とかがあって、その時代にタンパク質不足を補うために犬食をするっていうのは一定の合理性があったと思うんですよ。ただだんだんと飽食の時代になってきて、鶏とか豚とか他にも食べられる肉がたくさん出てきた時代に、わざわざそんな突出した味でもない犬肉を選んで食べるっていうことの合理性がだんだん薄れてきてるんじゃないかなって思います。もちろん文化の一つなんで合理性が絶対ではないんですけど、そういうふうに思いますね。この動画を通じて皆さんがどう感じたのかもね、ぜひコメント欄で教えてください。やっぱり答えは一つじゃないと思うんでね、最低だなって思う人もいると思うし、そういう文化とか歴史もあるんだなっていうふうに思う人もいると思います。ぜひ教えていただきたいです。この後いろいろ韓国グルメ楽しもうと思ってたんですけど、あれ食べたらもうなんか食べる気なくなっちゃった。食べる気がなくなっちゃったよ。別に量としてそんなに多くなかったんだけど、料理としてのインパクトが強すぎて、今日はもうなんか食べる気になれんな。ってことで帰って寝ます。山のところは全部地雷場だけです。世界で最も武装された非武装地帯。今後も本気で動画作っていくので、もしよければチャンネル登録といいねをしていただけると本当に嬉しいです。あと今回の動画に入りきらなかった旅の裏話は概要欄のノートから見れますので、ぜひ。